おっしゃー、リオルスです。それでは本日もニーアオトマタ夜ハエディションやっていきましょう。はい、さあいろんなクエストもやって闘技場もね、まあここまでかなというところまで来たね。もう満足ですね。はい、それじゃあストーリー続きやっていきましょう。どこ行くんだっけもうずっ、あ、そうだそうだ、ここだね。うん、こないだちょっと出たんだ、沿岸ですね。じゃあ行っていきましょう。うん、あ、そうだ、頭に変えなきゃ武器。この槍でもいいけど使わないからな。うん、見た目的にやばいね。愛らしいあの頭にしましょうか。うん、これねパスカルの村人の頭。うん、パスカルの 村の人たちと一緒に僕は戦っていくぞ。うん、頑張っていこう。さてこれはどっから入るんじゃ。普通に入れそう。あ、普通に入れそうだね。ありがとう。また何か書いてあるな。ん、魂の箱と記載。魂の箱、何あれかな、コア、機械生命体の性格を彩るって言われてるコアでも入ってんのかな、この中に。この間の塔みたいなのはいっぱい体、機械生命体の部品みたいなのひたすら作ってたような塔だったけど、まさかこっちでは魂コアを作ってるのか。うん、暗い。あ、っていうかそうだ、闘技場モードだからマップがない。プラグインチップの C だな。うん、A はあの A2 モードなんだ、うん、近距離用モードなんで確かこっちでいいはず。さあ何がいるんだここには。また闘技場みたいに違うな。ハッキング、敵がいない。ハッキングしていけってこと。問題ないな。あー、ガード付きはやめてくださいここでガード付きはめんどくさい。あー、危ない危ない危ない。意外と難しいな。移動を含めて3回食らっちゃダメって結構難易度高いな。冷静に行こう、冷静に行こう、落ち着いていこう。結構滑るんだよねこの機体、結構滑るから。よし、あ、最後はノーダメージでいきたいね。こっから、こっから、オッケーオッケー、まだ一発、まだ一発。よし、うん、認証キーの獲得、え、もう、そういうことか。ああ、クエストウォーク、システムプロテクトを解除しないと、はいはい、コアまでたどり着けない、そういう仕組みか。今の認証キーの獲得かクエスト名か紛らわしいってなるほど、ここはハッキング勝負なので、うん、オッケーオッケー、お箱ですよ。うん、むしろ楽だな。え、どうだこれ。あ、これ単なる箱。え、武器を入手しました。真偽なんということでしょう。なんだこれ、ふざけやがって。ほんとふざけてんな。これプレゼント？なんかもう取れなかったけど、これプレゼント？あ、これは鍵か。これやんないと開かないわけね。え、ちっちゃい。え、僕どこ？あ、左下か。え、ちっちゃいちっちゃいちっちゃい。広。え、こんなレベルもあるんだ。っていうか広くて帰ってやりやすい帰ってやりやすい
あー、連続ダメージ防止プラスはこれ以上入手できません。これ以上入手できません。もったいな。一回ショップ行って整理しないとダメだな。これもったいなさすぎる。この回のブロック装置は2箇所提案。すべてのブロック装置をハッキング提案。瞳孔も久々に手に入ったな。この間大量に使ったからな、うん、武器屋で。えこれ上どこどこですか。 あったあった。オッケー、ハッキングなら任せろ。めんどくせえ。地味にめんどくせえ、こういうの。左はなんかないの？なんもないな。いや、なんか隠し、あー、トラップでした。人の好奇心をもてあそびやがって。完全に罠だったわ。行かなくていいとこだったね、今。はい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 。基本的にこのシューティングゲームはこうぐるぐる回ってればなんとかなる。ね、ぐるぐる回ってればなんとかなる。ん？1万ゴールド、1万ゴールド。そんなもの今もらってもな。もう一箇所はどこだ？え、これどうやっていくんだ？ん？どうやっていくんだこれ。え、こっから来たんだっけ。お、誘導弾来た。誘導弾、まあ誘導弾も動いてりゃ。ちょちょ、まだ生きてんの。え、これ絶対こっちだよね。あえてこっち行ってみよう。こっちでいいじゃん。一戦多いってだけか。あんなイライラ棒みたいなのやりたくない。これ無傷で通れる自信ないわ。うん、オッケーオッケー、簡単簡単。これで、ん？等システム概略。本等は射出装置を中心に資源回収ユニットから送られた各資源を処理情報化するための施設である。256歳、え、256階層多すぎない？からなる構造体は情報ダクト2300以下の情報物質をろ過処理、圧縮から射出体への記録まで27分32秒で行う。アンドロイドたちを分解消化するためのルートについては詳細を別途記載する。多様性学習のためエラー許容率は 7.21%。 エラー率高いな。アンドロイドたちを分解消化、何それ。アンドロイド分解。あのでかい構造物は何かの発射台なんだ。あれだけの施設、宇宙に向けて。何が、ま、月面の人類サーバーを狙った大砲。あ、ここから来た。情報不足のため否定も肯定も不可能。くそ、どっち。こっち。ああ、よかった。アンドロイドを溶かして射出すんの。分析、この回のブロック装置は、分かって。手間だな。全部ハッキングすればいいんだろう。手間だわ。これね。持ってこないで。おお、怖い。いや、きついよ。これアイテムなんない、なんとかなんないかな。なんかいらないの捨てていけばなんとかなんないかな。これでどうかな。今いらなそうなの捨ててみたけど、ああ、取れる取れる。オッケーオッケーオッケー。いや、持ち物制限あったんだね。今まで気にしたこともなかったわ。よし、あれあれ、先生バグってますよ先生。今一瞬三角出たろ。な、なにこれ。ここはまだってこと。順番もあんのか。あー、ダメだこれは。一回帰ってセーブしてロードしないとダメか。ダメっぽいな。一回帰ろう。
本当に。まあ一回クリアしたところはすぐ来れるみたいだから行っちゃいっか、すぐに帰ってこれはするか。で一回帰ろう、一回帰ってセーブロードしてまた来ればいいのかな。このバグは勘弁だなあれ、これは上行くやつだな。一回帰ろう。さあセーブしてロードしてきました。どうかな、いける、ほらやっぱりバグだったんかい。うわやりづれうわここきついな。あ危ないやだ、ここ何、ここ何、これこれなんか意味あんのこれ。一応倒しとこう。おやだ壁が、あー痛いあー痛い、おー あと一発きついって、この壁があんのきついって、マジきついって、怖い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 、あここはここやばいな、ここガチできつい、ここ絶対きつい。いきなりはいけないんだよね、いきなりいけませんね、知ってた。ちょっと出口を広くしといて、出口を広くしといて、で一旦下がる、一旦下がる、オッケー、下がる作戦成功。ここも、あー出てきたあでも壁にはなるか、縦にはなるか、逆にじゃ入ってすぐ出る、はい、え入ってすぐ出る、出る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 、あいいよいいよいいよ、いい作戦だね。でここはどうだったっけ、なんか敵出てる気がするけど、一瞬、あー怖い、入ってすぐ引く、あーっあーっ、いて、まぜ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 、オッケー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 、いっていっていって、よしよしよし、きっつ、きっつ、ここあとはあんなアイテム取りに行ってる場合じゃない。ここはやったね、あと2箇所か。もうやめてくれ、あのセーブロードをセーブロードしに戻るのほんとつらいからやめて。あまたこの壁だよ、この壁やめてってんじゃん。あ、でも広いから全然、広いから全然大丈夫だ。おっ、あーなんで食らったのそれ、なんで食らった、よし、ふあと1個、どこ、あ終わった。ブラックボックス極秘、以下の資料は夜波計画の最終工程を記したもので。夜波、なんでここにヨルハ計画があんの。本資料は機密レベル SS とし、バンカー司令官を含む全てのヨルハ関係者に開示をしてはならないことに注意。ブラックボックス、ああみんなの心臓だよね。ヨルハ機体にはブラックボックスというユニットが搭載されている。これは機械生命体のコアを流用したものであり。は、え、機械生命体側なのヨルハっていうか、アンドロイドも、ん、元は同じなの、なんだ、なんか根本からおかしくなってきたぞ。ヨルハ機体は機械生命体と同じ意識構造を持つと言える。は、機械生命体が先。ブラックボックスが採用された理由は、最終的に破棄される予定であるアンドロイド兵器に通常の AI を搭載するのは人道的見地から許されないという判断に基づいている。なおブラックボックスの暴走によって敵化したヨルハ機体も数機存在。なんだこれは、
あ？夜羽部隊のブラックボックス回路が機械生命体のコアでできてる。そんなバカな、そんなことあるはずない。機械生命体によって作られた存在なの？アンドロイドって。そういうことだよね、今の話って。あ？確認、エレベーターの制御が全てアンロック。提案、次のエリアの調査。うん、なんか、なんかおかしなことになってきたぞ。で、またこれか、これもハッキング。なんか始まったぞ。アンドロイドの起源がわかるか、これで。え、結局これっすか。え、え、なになにハッキングモードじゃないな。ハッキングできんな。なにこれ。あれ、なんだこれ、うん、なんだこれで。体が、これは僕の記憶。ほう、どうして。え、あれ 2B？ じゃあ2B さんでいっぱいだね、あなたの記憶。よっぽど好きだったんだね、2B さんだ。 2B のデータ、めっちゃノイズ走ってるけど。これが思い出だとしても。え、その矢印何？お腹らへんの矢印何？僕は、あ、剣か。ああ、思い出が消えていく。思い出が消えていく。ああ、なんだなんだなんだこれ、なんだこれ、ボス？僕の記憶に。あ、手に入ってくるな。これは、あ、ハッキングできた。おお、力惜しい。ブチ切れてんな。っていうか、ハッキングする暇がないこいつ。やーばい、 2B さんのことになると 9S はやすごい凶暴化するな。よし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 、延長しろー。弾が飛んでくる。やめて、このステージはやだ、このステージは嫌です先生。僕嫌です、このステージ。おーおお、いけたいけた。もうちょい。こいつハッキングまでが長いんだな。だからなんか苦戦するんだ。あ、よくない位置、よくない位置、これよくない位置。お、よくのダメージでいけたの今。まだ？これラスト？狭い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 。大丈夫、回れば回れば大丈夫。ぐるぐる作戦で大丈夫、ぐるぐる作戦で大丈夫。なんだかんだでのダメージ。終わったんじゃない？殺してやる。あ、終わったかね。え、でもこれ 2B なんじゃないの？実は、実は 2B なんじゃないのそれ。大丈夫？わけろ、わけろ、気楽。さっきまで 2B だったよねそれ。ほらほら、えぐいえぐいえぐい。いや、もう気づけよお前、お前気づけよ。ちょっといつまでやってんだよ。ああ、それね。あー、壊れていく。 9S が壊れていく。笑っとる。大丈夫か？アクセスキー水没都市。え？
9S の精神状態がほんとやばい。来た来た来た、頼むよ、君らが頼りだ。 9S がそんな状態に、そんな状態に 9S の精神状態は危険な状態に達しつつある。うん、早急な対処が必要だ。そうだよ。 A2 に随行していて気づいたのだが、うん、適正機械生命体感で情報が共有され始めているようだ。あんなゾンビ状態で。それは調査が必要だな。データを共有するので、そちら側でも注意してほしい。了解した。別件だが、うん、9S について報告がある。ほう、なんだ。データを共有するが、心理状態の悪化がかなり深刻だ。まあな。こちらも早急に対応が必要だ。同意。なんか喋り方人間っぽくなってきてるよね、この子たち。前もちょっと機械的だったよな。だが対処方法が不明。不明。同意。同意。推奨。データのチェックやメンテナンスを兼ねた休息。同意。では早速提案する。提案してもな、もう 9S 聞く耳持たないだろう。一回提案したもんな、だって。あ、もうボロボロだよ。次のユニットの場所は。報告。 NFCS の故障。推測。激しい戦闘とメンテナンス不足によるもの。 NFCS 近距離攻撃管理システム。あ、いらないいらない、それ使わない。レジスタンスキャンプでのオーバーホール。そんな時間ない予測。すでに抜刀すらできなくなっている状態で戦闘行為に臨むのは自殺行為。おっと、理論攻め来たぞ。理論攻め来たぞ。え、これ走れる？走れもしない。やばい、出た、この、あ、出た、この時々お腹痛いモード。この時々お腹痛くなるとダッシュもジャンプもできなくなる。うん、 2B でもあったね。帰るのも大変。あ、ちゃんと敵いなくなってる、助かる。そう、いつの間にかこの辺にいるザコもすごい強くなってるんですよね。うん、結構横通るだけでも大変になってきた。わあ、もうボロボロだな。あ、取れない。あ、そっか、お腹痛いモードだとアイテムも取れないんだっけ。そうだった、そうだった。あー、きつい。早く早く帰ろう。早く帰ろう。これ無理だって、お兄さん無理だって。でも落ちてるものは拾いたくなる。よし。あー、バチンバチンいってる。ワープできんのこれ。うわー、もうなんか文字化けしてるところどころ。やばいやばいやばい、このゲームの細かいとこだよな。そういうなんかステータス画面もバグってくるっていうね。うん、で、不思議だよな、こ、あ、ワープしたら体は違う体のはずなんだけどお腹痛がる。もう限界です、助けてください。もう限界です、癒してください。 NFCS が機能していない。よくそんな状態でここまで来られたな。本当だよ。調整に時間がかかる、ちょっと待っててくれ。ひどい、運動やが虫食いだらけになってる。虫食いだらけ。これじゃあ歩くのも大変だったでしょ。大変でした。そんな簡単に直しちゃっていいの。修理は終わったぞ。早いな。いや、あの 9S さんには心のメンテナンスも必要なんで、ちょっとあのお姉さんたちのパワーで癒してくれませんかね。なんか会話できなくなってるし、なぜか会話できなくなってるし。ねえ 9S。 はあ、はいはいはい。約束して、一人で死のうとしないで。ああ、死に急いでる感もあるよな。それを望んじゃいないだろうしな。ああ、言われた言われた。言われた言われた。どうすんだろうこれ。クエスト？お帰り、お前が無事に帰ってきてよかった。だけ？え、今の目的ってどうなってんの？アクセスキー取ったからもうあの塔入れるのかな？これ闘技場でしょ？結局闘技場しかなくない？これ闘技場でしょ？
情報収集部隊何これ。なんか新しい部隊がいるな。なんか新しい部隊がいるな。これ森の王様の近くだね。なるほど。とりあえずはじゃあそこでいいのかな。うん、ストーリーなさそうだし。クエスト進行中。闘技場闘技場闘技場で情報収集部隊か。これがあれかな、ストーリーかな。同胞たちの行方。あ、これやっぱまだ続くんだな。なるほど。はい、というわけで何か、今まで考思っていたストーリーとだいぶ変わってきたような気がしますね。お、次のユニットの場所を地図にマーク。了解。いいの、了解しちゃって。心の面でさしなくていいの。そう、あ、機械生命体からひょっとしたらアンドロイドは作られた存在みたいな感じになってますね。気になるところですが、はい、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。失礼します。いやー、ナインエスどうなっちゃうんだろう。